ございます。お兄さんはもう仕上がってるんですか？あともう7割ぐらいなので、うん、早いっすね。今日は朝最年少と最年長が一番入りが早かった。最年長と最年少、最年少。今回どんな曲なんですか？ね、グライダーっていう。グライダーですね。はい、まあ、コンセプトとしては一番混ざってるんじゃないですかね。その 80s と K-POP とかのコンセプトに合った。今まで多分ドミノとかデンジャラスはちょっと 80s 寄りの要素が入った方が多かったんですけど、多分今回は2つの何だろう、色が一曲に収まった感じなんで攻めてるんじゃないですか。おお、うん、MV これから撮るんですけど、なんか見どころとか。やっぱり僕のソロですかね。楽しみにしてください。じゃあしっかり かまそうと思う。じゃあしっかり撮影、はい、頑張ってください。はい、おだすおだす。メイク中ですかね？メイク中ですね。どうですか仕上がりは？いや、もうこれはちょっとうん、エグかっこいいのできちゃいます。ちょっとお今回の曲どんな曲なんですか？今回の曲は今までと全く違った、ちょっとあ、そうなんだ。そう、重低音的な感じのめっちゃかっこよくてクールな曲になってるんで、ね、ダキくんね。いやマジで、でもめっちゃかっこいいです。今回の曲本当にありがとうございます。もうネイ君は準備終わりました？あとは、うん、ネックレスと、うんうん、これとこれ、これつけて完成です。なんかこれとこれって何だろう。多い多い多い。俺マジで一番、俺とジャスマが一番時間をかけて、はい、手間暇かけて作ったんですよ、はい、こいつのスタイリング、はい、問題児なんでやっぱり。振る指輪と、すごいなんかあの衣装、めちゃくちゃやだ。衣装の紹介めっちゃ雑でしたね。雑っすよね、これですね。あんま分かってない。これが、なんか、多分ロゴ。ジャスマンのロゴマーク。そうです。そう。ロゴって何？そう、これロゴ。ロゴだろ。そう。ロゴに関してはハテナじゃないでしょ。ロゴでしょ。うん。これね。で、これが、ダブルのベルト？ベルトだ。なんで分かってないの？これは絶対ベルトだろ。ベルトが何も、うん、ですね。で、これ、あの、ここと思いきや、ここの。そうなのよ。下につけて、ね、で、この見せパンですね。ディーゼルの見せパン。今回衣装が全員見せパンなんです。あ、そうなんですか、ね、はい、ディーゼルとか、はい、カルバンクライン、うんうんうん、あとは、はい、アイウェアを、アイウェアを、はい、施して、もうこいつはもろに 80s の、そうっすね、スタイリングですね。テイ君がよくアイウェアつけてるイメージありますね。僕ですか？テイ君、あ、レイですか、はい、あ、確かに。え、やってんの？え、だって1回目の時とかも、ね、確かに確かに。で、これを腰に巻く。腰に巻く。おお。はい、ギラギラっすね。超うるさいっすね。ベリーダンスするんですか？なんかそうっすよね。はい、ピントが合ってないっす。いや、合わせてくださいよ。レイさん的に、はい、そういえば今回の曲の見どころ、はい、どこですか？感想のところで、あの、はい、7人で踊るパートがあるんですけど、あの、1人もかけちゃいけないダンスがあって、それは結構注目してほしいかもしれない。多分1人もかけちゃいけないって聞いて、なんだって思うかもなんですけど、はい、多分見たらわかると思う。あ、これのことか。そこだからみんなめちゃくちゃこう角度とかも結構練習してやったんで、そこを今回ちょっとバチッと決まればいいなっていう感じ、はい、そこを楽しみにしてますので、はい、お願いします。ありがとうございます。ありがとうございます。おはようございます。おはようございます。メイク終わりました？はい、バッチリです。仕上がりました。今日衣装は？衣装はまだ着てないですけど、うん、このタンクトップだけ今着てます。インナーはそれで、はい、どんな衣装ですか今日？下がジーンズで、うん、上が結構あのピタッてしたジャケットで、うん、結構ストリート系なヒップホップな衣装になってます。はいはいはい、今回の曲って、まあ、ダキ君的に見どころとか？曲調的にはその以前のバプールって 80s だったりするんですけど、うんうんうん、今回ガラッと変わってバプールの新しい一面が見れる曲になってるなと思っていて、結構ストリートでヒップホップな重低音系の曲なんで、はい、結構ガラッと変わります。で、僕があの、まあ、あの前の曲もなんですけど、うん、ちょっとあの一応ラップやってきて、うん、ラップのパートもあるんで、ぜひそこが
チェックしてください。見どころですか。はい、じゃあ今回 MV 楽しみにしてるので、はい、頑張ってください。はい、頑張ります。みんな仕上がりましたね。そうっすね。でもまだこれピンついてるんですけど、これ撮ったらもう完成。はい、そしたらもうあそこのステージへグライダー、グライダー助けない。かっこいいっすね、衣装も。はい、これはどんなテーマなんでしょうか、衣装は。衣装は、うん、もうストリートなんじゃないですか、うん、ストリートなんすか、レイさん。多分、はい、どうなんすか、これ今までの衣装が結構スタイリッシュな衣装だったから、うんうんうん、結構ガラッと変わったと思う。結構確かにちょっと奇抜なね、はい、感じで。今日はもう本当振り付けも結構いかついんで、うんうん、まあこの感じで男っていう感じを出していけたらなって思います。ありがとうございます。ではこれから撮影頑張ってください。はい、じゃあどうぞ。はい、グライダーくん。かわいいじゃん。どうでしょう、かわいいねえ、うん、かわいいっすよね。かわいい、これやっぱかわいい系だね。かわいい系っすね。スマート。いやでもカッコつけれちゃいますよ、ね、ここから。ここから逆にまたギャップでね。ギャップでね、スマートさも。うわ、かっけ、かわいいんすよ。かわいいっすよ、そうですね。うん、今年はもう中身もかっこよくなっちゃいますから、じゃあいろいろ楽しみにしてますね。楽しみにしててください。はい、イエーイ、カニリーダー、ザッス。あ、おはようございます。仕上がりましたね。はいはい、こんな感じです。髪色も変わって、サイトの衣装はなんかどんなテーマなんですかね、はい、今回。靴なしっていう、はい、靴なし、はい、あ、嘘です、靴あります。靴あります、はい、なんかね、髪色全然違いましたね、前は。はい、黒でしたね。どこかな、じゃあ、被ってんだって。何が、おい、何が、大金持ちか、おい。大金持ちや。はじめまして。かっこいいっすよ。いやいやいや、対照的。はい。いや、結構あなたもじゃないですか。え、はい、金とパール施して、はい、えカルバンクライン見せてね。そうだよ。何パンツ。あ、ディーゼル。ディーゼルやん、いいよ。ディーゼルです。こうやってあのメンバーによってね、パンツもこう違う感じで、うん、リーダー、はい、今回の曲、はい、リメインバプール、はい、MV というのは3作目です、ね、3作目です。どんな、こう、この曲自体は、はい、すごい挑戦ですね。おなんか、超新しい試みですし、はい、80s サウンドを取り入れつつも、うんうん、ゴリゴリの K-POP、 暗いダウナー系の K-POP も取り入れつつ、うんで、パフォーマンス多分中心の MV になると思うんで、初めての、うん、だからリップシーンとかはちょっと少なめかもしれないですけど、はい、プールの全力のパフォーマンスを見ていただけるような MV になると思います。ありがとうございます。始まりますね。はい、僕は急にいらっしゃい。急に行ってきます。お願いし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 ます。仕上がりましたね。はい、仕上がりました。始まったらもうしっかりキャンク入るんで。そうっすね、仕事人なんで。はい、期待してます。はい、よろしくお願いします。お願いします。お願いします。じゃあ、流します。お願いします。
しまーす。止めてこないそれを仲間にせるから打ち地球で生まれてこの無人へ死ぬ怒りだが捨ててるだからもうちょい激しく踊りすぎた。激しく踊りすぎました。まさか両方とも取れると思わなかったです。ボタンが耐えれてないです、ね。まあそんくらいちょっと勢いあるっていうことで。俺らは期待しててください。俺だけ倒れ。こんにちは。こんにちは。あ、俺の真似。え、言葉まで俺の真似。そうそうそう。そう。俺の真似？じゃあ俺が言うてんって言ってんの。俺が俺の真似って聞いてんで俺が言ってんの。俺が言うてんねって言ってんの。どう今の面白かった今の。いやこれ好きなんすよ俺。じゃあ面白いじゃん。待って風って弱いのでやった。おー、これが最後に来ると。書きました。はい、カットでーす。ありがとうございまーす。以上で撮影終了になります。ありがとうございました。お疲れ様でした。ありがとうございました。ありがとうございました。セカンドシングルグライダーの MV 撮影全行程終了しました。イエーイ。あ、まだそんな元気残ってるの、ね、何がうるせえな、それさ。まだそんな元気残ってるの。こんな長丁場やったら。あ、長かったね。ありがとうございました。近畿がかりで、はい、撮影させていただきましたけども、みんなね、もちろん疲れてると思うけど、うん、レントどうでした？いや今回このグライダーは、はい、いつもより歌割りが多くて、うん、目立つ部分もあるんですね。 あって多分いつもよりこの水島レントのちょっとかっこいい部分がいっぱい見れるかなって思います。うれみんなちょっとみんなめっちゃ見て聞いて。あ、急な球が聞いてとのことね。オッケーオッケーオッケーね。キャンピーなんかある？いやもうね、朝から撮影だったじゃないですか、うん、俺は今日寝ずに来たんで。あ、そうなの、ね、あ、だからそんなクマすごい。もう、これクマじゃない。こういう、今回こういうメイクです。あー、はい、そうか。トミノとデンジャラスは髪上げてたんですけど、うん、今回おろしで。初おろしか。こう半分ちぎれちゃってる、これ。いや、これもうこういう衣装なんです。あ、そうなんだ。パンツ見えてる。いや、確かに、こういうやつって言えよ。この、動画を見ていただいた方は、おそらく MV をねご覧になられたと思うんですけれども、僕たちあの曲名がグライダーという、曲名なんですけど、その名の通りね、ちょっとサビがちょっと羽みたいな感じのね、うん、キャッチーな振りになっていたり、でこの特徴的なドロッピー、うん、はい、これとかもぜひ、真似していただけたらなと思います。はい、はいはいはい、僕たち一生懸命作った作品グライダー、皆さんにたくさん再生していただいて、たくさん愛される作品になったら嬉しいなと思います。いっぱい見てね。見てね、見てね。それじゃあ以上リベンジのプールでした。ありがとうございました。大丈夫？